い、どうもどうも、元キャンプです。今伊勢神宮を出たところでですね、三重県有数のツーリングスポットである伊勢志摩スカイラインに向かいます。この伊勢志摩スカイラインですね、風景が綺麗なところも当然なんですけれども、なんとおちんこ地蔵なるものがあるらしいんですね。昨日言ってたのと名前違くない？昨日おちんちん地蔵って言ってましたけど、正式名称は、うん、おちんこ地蔵らしいです。今 Google マップがそう書いてある。あ、どっちでもいいけどね。で、このおちんこ地蔵なんですけど、まあ、名前の通りですね、下半身を露出しているお地蔵さんです。お地蔵といえばね、道行く人とかね、街を守っている一種の、まあ、信仰の一つみたいなもんだと思うんですけども、地域の守り神とストリーキングをいっぺんにやっているというですね、まあ、稀有な存在なわけですよね、おちんこ地蔵。体を張って守ってるんですね、きっと。まあ、古くから日本と言わず世界各国ですね、断魂信仰みたいなものがあって、やっぱり、まあ、ポコチンってありがたいよねみたいな信仰の対象になっていることがよくあってですね、まあ、そのポコチン信仰の中では結構大きめの一物なんかも結構出たりするんですけれども、まあ、どうやらですね、話を聞くところによるとですね、今回見に行くおちんこ地蔵、なかなかの粗チンらしいんですね。うん、まあ、粗チンに関してはまあ自分のやつで見慣れているので特に目新しさはないんですけれども、まあ、なんでそんなまあ粗チンなのかと、どれほどまでの粗チンなのかというところもちょっと今回検証していく必要があるんじゃないかと思っております。おそらくですね、三重までわざわざタンデムでツーリングでやってきてですね、2人しておちんこ地蔵を見るなんていう人はですね、そうそういないんじゃないかなと。こんな程度の低い夫婦はですね、もしかしたら初かもしれない。そんな期待に胸を膨らませながら今おちんこ地蔵に向かっている次第であります。多分今後ろに座っている嫁キャンプさんはですね、程度の低い夫婦つって多分私を巻き込むなと私を巻き込むなって思っているはずなんですけれども、期待に胸膨らませてって言ったけど、なんか、おちんこ地蔵だけに膨らむところが膨らむのかなじゃないの。展望台だ、せっかくだから寄っていくか。おお、すごいね。すごいで、これは。おお、あ、海が見える、綺麗だな。では行きますか。よし、続き、俺たちのポコチンアタックは始まったばっかりだぜ。ポコチンアタック、触れちゃいけない、もうアンタッチャブルな、あれかな、もう神聖すぎてちょっともうあんまり口に出しちゃいけないみたいな。あ、もうアマテラス以上みたいな。アマテラス怒られそうだ、伊勢神宮の人たちも怒られそう。そろそろポコチンがいる、ポコチン地蔵がちょっと止めて探すか、ポコチンを。地図によるとおちんこ地蔵はこっちですね。うわ、キノコ生えてる。もはやここが何寺かもよく調べずに、なんかおちんこ地蔵だけを目当てに来てますけれども、失礼します。おちんこ地蔵尊、子宝を授けてくださいます。え？太ももの半分の1あるじゃん。あ、ここになんかあれ、何々できましたこと熱く御礼って書いてるから、うん、ここでお礼参りして、うん、かけてくる、前掛けかけてくるんだね。すげえ、ご利益あるんだ。いつも私のポコチンが元気で健やかなことは感謝いたします。よし、いやもう伊勢の2大パワースポット、伊勢神宮とおちんこ地蔵を回ってきたから、もう、ね、もう怖いものです。おお、すげえ、すげえ、これはすごい。おお、おお、気をつけてね。やばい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 、これはすごいな。これはいい、怖え。下り坂でスピード出るし、風強いし、この先設計ブレーキしっかり。本当だね、ブレーキ
これ、それは危ないよ。おお、すごい。ブレーキしっかり。おお、ブレーキしっかり。ブレーキしっかり。伊勢島スカイラインもすごいな、なんか。見どころが。半端ないね。見どころ半端ないな。お、そろそろ。このスカイラインも終わりっぽいですね。フェリーが切符売り場2階、はい、あ、いいのか、駐輪場で。じゃあ、まあちょっと風がとんでもないことになってますが、じゃあ準備できた人から乗ってください。さあ、なかなかないよ、こんだけ風に煽られながらギャイーン海沿いを走るなんて。ギャイーン。おお、オーシャンビューですよ、奥さん。すごい。すごいなぁ。これはすごい。怖っ。これはすごいよ。こんな高台だったんだ。さて、いよいよ明日はもう帰るだけだね。十分堪能した。西日本を十分堪能した。やっぱ旅はしてみるもん。可愛い子には旅をさせ。今回途中からさ、嫁キャンプさんが合流したから途中から二人旅になったけど。そうだった。一人旅も二人旅もどっちも面白いよね、なんかね。なんか正直ずっと二人旅を最近ずっとやってたから、久しぶりの一人旅で、いやもうやばい、孤独死するかもとか思ってたけど、孤独死するほど孤独にはならずに楽しめてよかったなっていう感じで、はい、今日はここら辺で一泊しておしまい。明日はもうサクッと高速道路を使って東京に帰ろうといった感じです。というわけで今回のニート旅はこれにて終了というところで、ご覧いただきありがとうございました。お相手は元キャンプと後ろの嫁キャンプさんでした。ではでは、またねー。